どうも、くばけ音楽チャンネルです。本日はこちらの曲をやっていきます。リクエストいただきありがとうございます。ということで、登場コードはこのようになっております。いつも通り簡単コードのみとなっております。この Bm7 っていうコードなんですが、バレエコードができる人はこっちの Bm7 にしてもいいと思いますが、まあ、この響きって結構美しいなって僕は思うので、バレエコードができてもこれでやるのもいいんじゃないかなと思っております。さあ、そして問題は右手ですよね。右手どんな感じでやっていくのかで、まず頭のところはですね、なんか僕はこの指で、まあみたいな感じで各コードでそれぞれこう弦を3本ずつ弾くみたいな感じでやるのがなんか合うんじゃないかなって思いました。まあ、G だったらですね、6弦2弦1弦とかを親や日と中指で同時にボンってやると、ピックだったらもう全部ジャーンって弾いてもいいし、まあピックだったら本当に2本だけこう中指と持ってるピックのところでボンってやるとか、はい、そんなのがいいんじゃないかなって僕は思いました。はい、そして C だったら指で弾く場合は、5弦と2弦と1弦を親の人の中でやる。で D だったら4弦と2弦と1弦ですかね。うん、で CG で Am7 の時は5弦3弦2弦で親人中ですね。そして最後は D とやっていただくと、あの抑揚がついていいんじゃないかなと思います。そして歌が始まるわけですね。この歌の始まったところ、こういうストロークがおすすめです。はい、ということで何やってるのかというと、タンツカツカタンツカツカという動きになっております。これをひたすらやるわけですね。頭のターンのところでコードチェンジしていくのがいいんじゃないかなと思います。はい、こんな形ですね。 G、E、C、G というね、コード進行だったら今みたいな感じ で本当にこれをずっとやる感じですからね。なのでサビも、そうながということですね。比較的分かりやすいんじゃないかなと思います。名曲ですのでね、ぜひ皆さんも挑戦してみていただけたらなと思います。ということで、僕はオンラインレッスンというのもやってますので、興味あれば連絡ください。皆さんのギター上達を心から応援しています。それでは最後、お手本弾きどうぞ。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。